はい、キバさんです。今回も引き続き、キラーイズデッドナイトミアエディションだったっけ、やってみたいと思います。前回一応まあチュートリアル的なものと、エピソード1でチュートリアル的なものをやって、エピソード2の方で、まあ今所属しているなんかこう団体、まあ、主人公が所属している団体の、まあ、前者ですかね、処刑人の、まあ、ちょっとダメなことしちゃってたっぽくて、それをこう退治しに主人公が向かったって感じの、ストーリー展開でした。まあ、とりあえず、主人公がね、初仕事的な感じになってはいますんで、また、このエピソード3から、いろいろ話が進んでいくんだと思います。まあ、とりあえずこのエピソード3の痛い女ってのをやってみましょう。このタイトル自体がもうアダルティーですね、なんかね。はい、ってな感じでやってみたいと思います。難易度変更はもうそのままノーマル、マップ切り替えはいらないですね。それではチョイス、痛い女、依頼人、売れない画家、依頼人は売れない画家らしいですね。状態がニューミッション、処刑対象に関する詳細情報は、名称がアリス、女性で身長170、ちょっと高いですね。身長高い170。年齢が21、国籍フランスということになってます。ミッションを開始してみよう。これページ切り替え？なんだっけ？あ、これ今までのランクが見れるって感じだね。まあ、とりあえずノーマルで行ってみましょう。それではミッション開始と。あ、ウーマンオブペインと。痛いような、そのままですね。2週間前。なんだ？採用通知。大広美か、出勤だ。すぐに着替えるんだ。事務所に行くぞ。合格したんですか？ああ、俺だけな。あたちは？もちろん落ちた。やっぱダメか。このミカってキャラクター微妙っすよね。落ちるなら一人でやってくれ。こっちはこれから仕事だ。次頑張ればいい。俺が助手で雇ってやる。本当ですか？だから一刻も早く準備だ。急げ。頑張ります。なんだこのミカ、微妙すぎる。いや、可愛い、可愛いかもしれないけども。モンドの左腕マッスル。あ、なんだ、読めねえ。早い。おはようございます、モンドです。今日からお世話になります。助手のミカです。バカじゃないの。助手でお世話になります。新人さん、悪いんだけど、そういうのはいいからさ、早速仕事よ。クールだね。聞いてちょうだい。いい？我々は国家防衛線の最前線にいるの。あ、国家からの。国民の血税によって生かされている。だからこそ1分1秒も無駄にはできない。すべての心血を国家国民のために使うの。いい？わかったかしら？わかりました。大体理解できました。理解できました。ミカは多分理解してない。依頼人は？オーケー、もうすぐ来るはずよ。これ字幕の文字がこうね、出た瞬間こうふわっとこう画家のロバートです。位置をずらすというのがなんかちょっと憎い演出ですね。ようやくすると、隣に化け物が住んでいると。化け物？ここ何日かご近所で相次いでいる子供たちの失踪事件が、この化け物の仕業だと考えているんですね。あくまで僕の憶測ですが。憶測の真相にこそ真実が隠れています。むしろ憶測でしか観測できない化け物がこの世界に隠れて。所長、落ち着いて。勝者を取り乱した。それだけじゃありません。
毎晩子供たちの悲鳴が聞こえてきて、毎朝窓ガラスに血しぶきがかかっていれば、お隣さんが悪魔にでもなっているのは確実でしょうな。ご依頼人自らスケッチしたという絵ですわ。本物に間違いありません。モンド職員、いいかしら？はい、完璧に覚えました。では早速仕事に取り掛からせていただきたいと思いますが、我が事務所で引き受けられるのは処刑のみです。問題ありませんか？処刑？ええ、化け物ですから。化け物なんですよ。はい、化け物なんで。化け物殺します。なんだこの流れは。よろしいでしょうか？はい。では処刑代金としまして1万ドルいただきます。え、国が全額負担してくれるんじゃないんですか？処刑は血税で賄われますが、死体処理に経費が別途かかります。ビビアン、経費は後で清算すればいいじゃないか。またですか、所長。初陣にふさわしい相手じゃないか。ナーモンド、一週間後に当事務所にお越しください。仕事の報告をさせていただきます。こちらにサインを。無論一週間お待たせすることはありません。よろしくお願いします。ムービー長っ。いやでもまあまあストーリーのね、大体こう要約してくれてるんで、まあこういう感じにこう依頼を受けてますよ的な感じにはなってますね。とりあえず、今から、その隣のアリスかなんかをちょっと見に行けみたいな感じになってるっぽいですね。やけに静かね。悲鳴も聞こえない。閑静な住宅街ですね。でも確かに臭いわね。刺激臭。これは不臭ですね。二人で大丈夫？大丈夫です。です。やばくなったらいつでも呼びなさい。速攻でヘルプするからね。ありがとうございます。依頼はキラーイズデッド。かっちょいいなモンド。さてターゲットはどこかしら。モンドはかっちょいいけど、ミカがもう鼻について仕方がない。はい、前後左右動けますね。これ切れますかね、このピンとか。あ、当たるけども壊れるわけではない。壊れたオブジェから宝石出る的なものは、ないっぽいですね。進みましょう。おお、女の人がいます。この人、助けてください。いきなり、君を。姉を助けてください。姉？姉は壊れてしまいました。何ですか、その壊れたって。名前は？アリス。アリス。お姉さんはどこ？どうか、アリスを助けてください。アリスはどこにいるんだい？アリスは怖い男の人に騙された。だから怖いんです。信用してほしい。僕の名前はモンド。君の名前は？アリサです。アリスにアリサ。てか突然日本と思ったやつが登場したら怖くない？これ怖いっしょ普通。まあいいや、とりあえずこの扉が開いたんで、そこから先に。なんだなんだ。すぐって言ったじゃない。いつまで待たせるの？仕事なんてやめて早く来て。ああ。あなたへのプレゼントがあるの。開幕にちょっといかがしいことしてたお姉ちゃんから連絡入ったっぽいですね。もう早いとこ終わらせちゃいましょう。今どこがいたんだ。ああ、ここか。もうさっさと終わらして。何ですか、部屋が逆さまになってますね。はい、と宝石かなんか回収。この程度の攻撃、防ぐのも動作ないわね。お、
痛いぞ、これ。ちょっとこら。あ、ガードスペース。よっしゃ。ガードスペース。はい、ガキーン、バスーン。ガードスペース。ガキーンと、ほら。あ。いっぱい今、連続技。こガード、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 ガード。ガード来いよ。で、こう。あ、ここだ。要はこんな感じなんですね。ガードして、相手が硬直したわけじゃないけど。お。あ、回避。はい、バスッと。バスッと。お、こう避けると、避けろってことね。バスッと。避けて、避けて殴られる。避けて、殴っちゃう。避けての、切っちゃう。攻撃こそ最大の防御。あ、ガード、勝て。ガードブレイク。長押しして離す。ガードクラッシュ。よ、アップグレード。これアップグレードしないとダメなんだね。まあ、とりあえずガードブレイクってのは使えるっぽいんでやってみましょう。決定。ガードブレイク。ガードブレイク？あ、これでちょっと硬直を解くんだね。もう。はい、これでガサンと、ほら。回収。ウォン、オン。ソフトクリーム出てきた。あ、カップケーキか。カップケーキをゲット。はい。ゲットしましたと。これドア開いて、あ、これボタンで登るのか。基本このゲームジャンプがないんですよね。んで、このアリサでしたっけ。アリサに、あ、カップケーキを渡すと。渡す。どうぞ。ありがとう。不思議の国のアリスなんですね。ビビアン、え、あの、これがいかがしいことしてたお姉ちゃんのことかな。次、あ、ここか。確かに。じゃ、ビビアンは上司か。なんか強そうなのが出てきた。お。とりあえず攻撃。やばくなったらガード。ガードじゃねえや。ガードブレイクか。痛い。切って。ガードしてる。ガードしてるやつはドーン。痛い。ガードだ。はい。切ってだ。なんだ。敵がひるんだときは、相手月光による一撃さの、戦撃よ、アドレナリンバーストのチャンスです。ブラッドの力を一気に解き放ち、敵を一刀両断しましょう。アドレナリンバーストは、F キーを押しながら攻撃でいいのかな。一回ちょっとやってみましょうかね。決定。おぉ !F キーを押しながら攻撃したら、なんかちょっと赤くなって、攻撃してみましたね。強いでしょうか。こいつをちょっと通っての。まあ、別にあとは取るところか調べるところはないっぽいね。ないっぽいんで出ましょう。なんだこの猫、ちょっと気持ち悪いんですけど。はい。アリサでしたっけ。アリサに渡すと。ありがとう。はい。なんだ。お、今度は後ろの扉が来ました。中入って、なんだお前。どこ行ってたんだ今まで。もうこのポーズがもういただけない。こんなポーズするのはもう日本の女の萌えキャラ的な、こう、狙いすぎなんじゃないですかね。こう見た目のキャラとなんか合ってない気がするんですけど、気のせいですか。ミカ。ミカ。お前どっから入ったんだ。確かに。先輩、あのこのランプとっても不思議なのだ。不思議なのだ。またつくのです。質問の答えになってないな。遊んでないで仕事だ。アイアイさん。だがミカは直感だけは鋭い。
気になるな。どうしたの？そんなにランプが気になる？手が届かないところにはモンド、あなたの左腕の使いどころよ。左腕はマッセルバックは殺した相手から吸った血の力で駆動しています。人間の拳を偽装し指紋認証端末をクラッキングできる。ほうほう、クラッキングできる。マッセルバックはサブウェポンに変形します。あ、これこの時モンドビジョンで敵を解析できます。モンドビジョンでサブウェポンを構える、狙う。サブウェポン使用は左クリック。サブウェポンを構える、構えます。お、構えた。お、サイコガンですね、これコブラの。あ、標的が当たるとこは赤色になりますね。それで撃つ。お、電気が消えました。お、あ、他にもあります。なんかあの、パズル的な扉が出てきました。光ってますね。あ、いけない。Q ボタンプッシュ。ドーン、開きました。開いてなんかが、なんか線香盾か。どうやったら取れんだ。あ、取れる。何取ったんだ。線香盾か、やっぱり。で、これ扉、この扉を出ての、で、また私に行くのかな。ファイナルジャッジメント。コンボをつなげると最後の一撃を加える切な、断罪攻撃、ファイナルジャッジメントが発動し、選んだボタンでドロップアイテムが変形します。変形じゃない、変化します。ワイヤーズに最後の審判を下しましょう。ワイヤーズっていうのは敵ですね。執行エンフォースフィニッシュ。虐殺カーネージフィニッシュ。処罰、パニッシュフィニッシュ、暗殺、いろいろあるみたいですね。こんなの一瞬で選べれんわ、多分。まあ、とりあえずちょっと、まあまあ、その気になればやってみましょう。決定。うっ。ズヤーンと。もっと泣き倒してきゃいいんですよ、これね。もう、なんかブラッドアップ、なんだなんだこれ。なんか後ろからなんか残像みたいな、あの、お、なになに、あ、今ちょっとパンツが見えそうでした。何、あ、なんか青い閃光みたいなのが放ってます、モンドさん。まあ、とりあえずなんかさっき拾ったやつを渡しましょう。どうぞ。ありがとう。はい。なんか最後の扉っぽい感じのが出てきました。ムーンクリスタルを消費してモンド新たなスキルを習得できます。ムーンクリスタルが溜まったら5枚にステータス&アップグレードを確認しましょう。ポーズメニューとオフィスメニューにてステータス&アップグレードを選択すると、アップグレードメニューを開くことができますと。なるほど。まあ、とりあえず、まあ、それはまあ、後に回しておいて、とりあえず、ここにちょっと階段登ってみましょうか。登れるね。おお、こうピアノの鍵盤のようなところの。またこの猫なんすか、これ猫。お、読み込み、あ、なんか部屋入ってきました。なんか座ってます。これがアリス？アリスでしたっけ？お姉ちゃんなんですかね。これなんかもういかにもこのテレビのサンドノイズ。うわ、はい。他に誰かいるの？これ嫌味っぽく嫌がどうのやろ。妹のアリサさんに会いました。会いました。アリサ、あの子まださまよってる。さまよってる？お姉さんも心配していました。嘘。そう、嘘ですね。どういうこと？この家にはあなたの匂いが染みついている。ああ、なるほど。あなた一色だ。僕はもうあなたに会っている。
モンドさん、ありがとう。ここまで来てくれた男の人は最初で最後ね。最初で最後ってどういうこと？僕が全て受けます。なん自由になってください。モンドさんすげえジゴロだな。何？アリス、大丈夫ですか？どこが痛みますか？背中が痛いんです。いつからですか？お医者さんみたいになってます。月旅行に行きました。帰ってきてからずっと痛いんです。月？月で誰かに会いましたか？はい。誰に会いましたか？怖い男の人は。名前は？彼の名前は？思い出した。デイビッド。デイビッド。なんかいかがしい音がします。くるっと。痛い。化け物じゃないですか。もう、お、なんだ、ジャストガード。敵が赤く光ったタイミングにガードをすると、いなし防御技ジャストガードが発動します。どんな守りが固い敵も攻撃をいなされた時は無防備な姿をさらけ出します。敵の攻撃時にスペースを押してジャストガード。敵の攻撃時にイージージャストガード。イージーのみ、あ、イージーじゃないからこれないんだね。敵の攻撃時にジャストガード。ジャストガードじゃない。ジャストガード。スペースを押せってことですね。やってみましょうか。赤く光った時にって書いてましたね。バーストラッシュもやること多すぎ。敵の攻撃を引きつけて、スペースで攻撃見切り技、ドッジバーストが発動します。見切り中に、前は左ボタン連打でバーストラッシュが発動し、敵をめった切りにすることができます。スペース、敵の攻撃時にドッジバースト避けて、バースト後に連打すりゃいいのか。やること多いなぁ、このゲーム。覚えらんないわ。まあ、とりあえず赤くなったら、スペース。スペース、はい、おらんと。こんな感じかな。さあ、スッと。あ、今のはダメだった。もう、パスッと、ほら、パスッとガード、パスとガード、パスッとガード、痛い。あ、死んじゃいました。ミカチケット、なんだこれ。これなんて書いてるの。え、リバイブナウ、リスタートフロームチェックポイント。リスタートミッション。リターントゥーオフィス。まあ、とりあえずその場で生き返るか、チェックポイントから生き返るか、まあ、もしくはまあミッションの最初からやり直すか、ってことですね。ミカチケットとかなんかそういうのを消費するんですかね、これ。3つあるからなんか使えるのかな。まあ、とりあえずこの、ここで復活っぽいのを選んでみましょう。選択。ポチャッと。あ、なんだこれ。ミカ出てきた。ミカチケットがある限り、モンドの命、生命の危機にはどこであろうとミカが駆けつけます。ボタンでミカドンドン。ミカドンドン。なんだこれ。あ、心臓叩いてんのか。心臓マッサージってことね。まあ、ミカドンドンちょっとやってみましょう。ミカドンドン。ミカドンドン。ミカドンドン。なんだこれ。なんだこれ。早く早く生き返ってよ。お願い。え、ちょっと。これめっちゃ連打せんとダメなんだけど。
ホールド、あ、ホールド、リリース。え、どうなったの？あ、ダメなんだ。生き返ってないわ。あ、ミカチケット1個減っちゃった。チェックポイントからにしようよ。これチェックポイント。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 最後のチェックポイントに戻ります。最後のチェックポイント1個のデータを失います。まあ、一回ちょっとやってみましょう。決定。どっから？え？キライズデッドってなんか出てんだけど。どっからなんだ？ああ、こっからか。まあいいや。こっからならまあいいや。これ、スキップできないの？これ、スキップ。スキップ。あ、スキップできるんじゃん。エスケープでスキップ。スキップさせてください。スキップ。はい。おう、こっからね。頑張ります。あおう、あおう。ガード。あ、なんか引っかかってる、こいつ。こうやって、ガード。こうやって、あ、上登っちゃった、こいつ。これ、銃で撃てってことかな、これ。だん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 やべやべ、これモンド様と死んじゃわない、これ。ぶった切れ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 、ああやべやべやべ、撃て、で近寄れ。え、 F キー、なんか足ぶった切ってる、残酷だなこれ。あー、なんか頭出てきた。こう撃て撃て、はい、近寄って。あー、なんかちっちゃいのが出てる、ちっちゃいのが出てる。あ、どこだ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 、これちっちゃいのが邪魔だ、ちっちゃいの邪魔だ。お、なんだなんだなんだ、あ、やべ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 、あ、これモンドさん死んじゃうんじゃない、大丈夫。あ、ちっちゃいの、こう節々出しやがるのか。あ、モンドさん死んじゃいました。ミカチケット、あ、途中、あ、何度もできんか、これ。3回までなら何回でもできるパターン？まあ、とりあえず一回、もう一回ミカチケットでミカドンドンやってみましょう。ミカドン、ドンと。これ、連打しまくる。ああ、復活した！今めっちゃ連打しましたわ、もう。これ、ちっちゃいやつをこう倒してから、で、あいつをこう、うつべし。で、これちっちゃいの邪魔だ、これ。で、こいつを、きれい。これちっちゃいの、これめんどくさいな、これ。うわー、じっとしてたらやばいな。うわお、もう、わお、当たんねえ。きれい、あ、F キー、ホールド。
キローイズデッド。ホールドからリリース。ザゴンと。デイビッド。モンドさん、かっけえな、これ。はい、邪魔なミカ登場。いやいやいや、でもミカどんどんで。作業完了しました。ご苦労さん。初陣にしちゃ上出来だ。ああ、ステージ終わっちゃったっぽいですね。てか、なんつうんですかね。ミカどんどん、なんだあれ。お、敵がひるんだときは、愛刀逆行により事件、読めません。こちらがご依頼の品になります。ありがとうございます。アリス、やっと会えたね。やっぱり君だったんだね。アリスの生首が入ってんですかね。お知り合いだったのでしょうか。ええ、僕を殺した女です。月の話に騙されてはいけません。彼女は生まれつきの殺人鬼です。これで僕の復讐は終わりました。ありがとうございます。消えちゃいましたね。消えた。笑える。所長、どうするのよ。国に追加請求しておくか。むしろなんだこれ的な感じの雰囲気に見えました、ね。2回ぐらい死んじゃいましたからね。ランク低いんじゃないですかね。 C とか D とかなんかそのあたりでしょう。どうせダメージボーナス、あ、なんかクールキルボーナスもちょっともらいました。報酬 30C でしたね。はい、C ランクで終わっちゃいました。OK。処刑の報酬でギフトアイテムが買い取れると G ゴロミッションに挑むことができます。ギフトアイテムは買うたびに値上がりしますと。まあいろいろこうやってなんかアイテムとかをなんかアップグレード、スキルとかもアップグレードしていかなくちゃダメっぽいですね。新たなミッションが追加されました。開けて、ベティの G ゴロミッションが追加されました。モンドガール、モンドガ、ボンドガールみたいですね。007みたいですね。モンドガールズ4、誘惑の、吸血城、なんか怪しいミッションのタイトルですけども、決定。ナタリアのジゴロミッション。ナタリア、どんだけいいんだ。モンドの女、モンドガールズ1、情熱の、なんて読むんだこれ、わかんねえ。決定。チャレンジミッションとジゴロミッションは何でも受け負うことができます。ミッションすること画面の生首のアイコンは事務所への処刑依頼です。なるほど。決定。ギフトショップに新商品が入荷しました。決定。もう読むもいっぱいな。ショップ、処刑の報酬でギフトアイテムを買い揃えると地頃ミッションに挑むことができます。ギフトアイテムは買うたびに値上がりします。美女にギフトアイテムをプレゼントしてモンドの虜、モンドの虜ってなんだその言い方。そのお返しに最新、兵器やムーンクリスタルを貢いでもらえることが、なんかこう実生活となんか似たとこありますね。いや、私のではありません。見せてもらうことがありますと。ホストみたいですね。難易度、ナイトメアモードが追加され、選ばない。ノーマルでも一苦労するのに、こんなん選ばないわ。決定。はい。モンドガールズ、チカチカしてます。エピソード2キライズデート、これ B で終わったってことですね。イーストコーストオフザユナイテッドステイツ。これ関係ないか。とりあえず、この、モンドガールって、
ってのがなんかいろいろ光ってますんで、次回これをやってみましょう。とりあえず今回はこれにて終了。また次回、この続きよろしくねと。まあ、この動画が良ければいいね。いいね。もう言うのがあれだな。いいねをポチポチ。よかったらチャンネル登録ポチポチとお願いいたします。はい。それでは今回この辺で、また次回よろしく。さよなら。